内田正弘です。今日はニュージャックスイングのステップの解説をしていきます。ニュージャックスイングっていうジャンルがある中でもニュージャックスイングっていう名前のステップなんですけど、名前の通りニュージャックスイングでよく使われるステップです。ただニュージャックスイングっぽいやり方とフィッシュホック寄りのやり方と、フィッシュホックというかニュースクール寄りというか、ヒップホップの中でも年代があって、ニュースクールと呼ばれる新しめのヒップホップのスタイルと、ミドルスクールっていう、まあ、90年代ぐらいのスタイル、オールドスクールっていう、まあ、それを含めたもう少し古めのヒップホップのスタイル、だいたい今のヒップホップはニュースクールに含まれるんですけど、このミドルスクールですね、ミドルスクールとニュースクールの踊り方でちょっと違うんですけど、一応今回はニュースクール寄りの、まあ、というか初心者寄りのやり方、まあ、ちょっとだけミドルスクールっぽさをどうやってやったら出すのかっていうのもお伝えしようと思います。やり方は結構これシンプルで、まずは両手パンチを体の外側に当てます。両手パンチ、次片方パンチ、この時に両手パンチ、この辺に適当に横パンチするじゃなくて、両手パンチで出したこの角度同じぐらいにパンチしてください。まあ、言ったら真横にですね、こう斜めにパンチじゃなくて真横にパンチ、パンチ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 、パンチなのでこう伸ばすとは違いますよね。伸ばすじゃなくて、パンチなのでちょっとアクセントがありますね。パンチパンチパンチで、このパンチのアクセントのところがビートがあるところですね。パンチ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 、はい、では次足ですが、足は両足ジャンプでいきます。左に行くときは左足でジャンプ、左足じゃなくて両足でジャンプで、両手パンチを同時ですね。で、この場でパンチです。パンチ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 シグナス、やりました。そしたらこれだとちょっとまだ硬いので、次さっきパンチですねやってたんですけど、このパンチの時にちょっと気をつけてほしくて、というのが手の出し方を、ね、今多分こんな感じで出したと思うんですけど、それを手の甲ですね、手の甲を前に向けるように、まあ、だからちょっとねじって出すような感じですね。手をねじって出す、この時も同じように同じ手ですね、ねじるように、まあ、肘と、まあ、手の、甲じゃなくて手の内側が前向いている状態ですね。こうこんな感じになります。で、これをしたことによってどうなるかっていうと、肩がちょっとこう内側になるんですね。横から見るとこんな感じ、ちょっとこう内に入りましたね。で、完成形っていうのはちょっとこう前乗りが入るんですね。ただ初心者の方でこの前乗りっていうちょっと難しいと思うので、この手の補助、手というか腕の補助があるとちょっとやりやすくなると思います。で、やってみてほしいんですけど、この時にちょっと腰が勝手に横方向に入ると思うんですね。最初のジャンプの時も肩がこう入っててジャンプすると腰が後ろに入ってると思うんですね。で、これが大事で、これぐらい入るんじゃないかな、勝手に。これを意図的にオーバーに大きくしていきます。ジャンプパンチジャンプパンチジャンプパンチジャンプシックス、まあ、この仮面とかの感じが大体分かってきたら、もう一個意識するのは、ニュージャックスイングの説明でよく使うんですけど、これがあるとして、お尻の上ら辺のところで、ここにあるボールを跳ね返してあげるというか、ポンってこうっていうイメージ、まあ、このボールの説明でなんとなく分かってもらったら嬉しいんですけど、もし分からなかったら、この腕、さっき言った腕のねじれプラス、ちょっとこの時にためを作るという、パンチから次のパンチまでの間にためて、ここでパンチと同時にここの腰ですね、これもしっかり入れてあげるっていうのが分かれば嬉しいです、というかいいと思います。
これが、一応初心者向けのニュージャックスイングのやり方です。で次に、ちょっとミドルスクールよりのやり方ですけども、最初はこう腕を伸ばすじゃなくてパンチパンチって言ったんですけど、次はもう腕を逆にちょっと伸ばしたままというか、で腕の力はそんなにいらないですね。でさっきは力の向きがこう、この時はなんか前横前横っていう感じだったんですけど、ニュージャックスイングになると、ミドルスクールの方になると意識がちょっとこう上になるんですね。全部上上上上上で、やり方で言うと、16ビートありますよね。今やってるのがここだとしたら、もう一段階上にいた方がいいです。そこでジャンプみたいな。上にいるところからさらにもう一個ジャンプ。でここも音の取り方なんですけど、これもさっきのボールの説明だと、なんとなくこう横にボールを弾く。こう来たボールに対してこう弾くっていう感じなんですけど、今からやる方は上から落ちてくるボールを上へ返すぐらいの勢いですね。上に返す。なんかこう釣り糸でこう引っ張られるような、こういう感覚ですかね。上に引っ張られる。すごい。でも大事なのは本当に上に、ニュージャックスイングバーの上にいてください。上にいてさらに上、ということです。まあ、とりあえず今回は初心者向けの、ニュージャックスイングのレッスンだったので、1個目の方で練習してもらったらいいと思います。ミドルスクールの方のこういうやり方もあるんだっていうぐらいをちょっとまあ覚えておいてもらって、まあ、ダンスやっていくうちにどんどんこうミドルスクールとかニュースクールとかオールドスクールっていう言葉も聞いたりすると思うんですけど、その中でニュージャックスイングが気になったら、まだその時にニュージャックスイングの感覚で踊れるように練習していったらいいと思います。はい、ということで今日はニュージャックスイングの解説をさせていただきました。ありがとうございました。